麺から。ジョン・バーニンなんだ。谷川俊太郎。マドレーヌ。猫のお母さん、子猫を連れて。疲れた足を引きずっている。どこかにいいとこ、いいとこはないものか。南にいよ。ねえ、こどり。ちっちゃな赤ちゃん、身の上。一人でボートを漕いでる。眠いよ、眠いよ、眠いころに。三頭の疲れた熊さん。半分眠って階段上る。ねんころり。それからみんな魚一匹ご覧の通りくったくた。でんころり。そして月には男が一人うとうと眠りかけている。ねんころり。高く飛んでるガチョウが一番。一日空を飛び続け、
面からり面からり。カエルは跳ねてた。一日中暑くて暑くて死にそうだ。池はどこにあるんだろう。めんころり。もうくたびれた。横になりたい。もうすぐ夜だよ、寝る時間。朝が来たらもう一度起きる。明日はまっさら新しい。猫の母さん、いいとこ見つけた。風も雪も怖くない。浮かぶボートに横になり、赤ちゃん強さが見えて、波のゆりかごいい気持ち。三頭の疲れた熊も階段登ってベッドに入る。ぬくぬく丸くなって明日の朝までおやすみなさい。魚もぐーぐー息かいてる。頭に残後の枕に乗せて月元は男は昼まで起きない。起きたら月をせっせと見なくて、新しい朝のために
ガチョも今は眠ってる。羽をたたんで石の上、明るくなればまた飛んでいく。カエルは池を見つけたよ。半木の上で夢見て、朝になったらまた跳ねてく。誰かさんのお布団の中、足の先までほっかほか。風も雨もここまで来ない。頭をゆったり枕に乗せて、もうすぐ眠りの国の中、年々コロリン、年々コロリン、コロリン。おしまい。